of Rock。 最後からスクールブロック女子クラスの時間、今年ももちろん2週目は広瀬すずちゃんが毎日投稿。おすず、今年もよろしく。今夜お姉ちゃんの広瀬アリスちゃんと一緒に投稿してくれる。はい。アリスちゃんなんかね、企んでん、またなんか大丈夫、勃発しないか大丈夫か、あるね、わかんない、怖いね。広瀬すずちゃんのガールズロックス、School of Lock Girls Locks Girls Locks。 広瀬すずの Girls Locks、 朝日新聞の提供でお送りします。新成人の皆さん、おめでとうございます。私が成人式を行ったのは2年前、懐かしいですね。ちょっとドラマの撮影入ってたので、まあ、地元には帰らなかったんですけれども、まあ、忘年会をやって友達から、え、何これ、来たなーって。みんな騙されないでください。今喋ってるの私じゃない。誰え、待って、誰、誰、待って、どんどん、誰ちょっと、ちょっとなんか見たことある顔なんですけど。ええ、ちょ、何してるの。私の教室なんですけど。え、なんか同じ顔のやつが目の前にいる。あなたは誰ですか。え、私広瀬すずです。誰ですか。広瀬アリスです。ですよね。ですよね。なんだ、一人で授業受けようと思ったんだけどな。もういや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 、ちょいちょいちょい。いやいや、だってここに来るの4回目だから、うん、まあもうそろそろ一人でね、授業してもいいんじゃないかなと思ったんだけど、まあいいよ、しょうがない、いつもの挨拶すればいいじゃん。ちょっとなんかこなれてる感じやめてもらっていいですか。何それ。いいよ、いつもいつも。いいですか。はい。ここやらせてもらいますね。はい。スクールオブロックの女子クラス、ガールズロックス2週目担当、広瀬すずです。そして、広瀬アリスです。というわけで、今夜は広瀬姉妹でお届けしまーす。いや、スパ短っ。11月来たばかでしょ。2ヶ月だって、もう居心地がね、良くなってきちゃって。やっぱり。うん。それは、まあ、一時ある。一時ある。いや、短いですね。2ヶ月だからね。絶対入れないから。どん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 スパンこう短くして。だんだんね。そのうち。だんだん私いなくなって、お姉ちゃんがガールズラックスって言ってるかもしれない。そう、2週目担当広瀬アリスですって言ってるかもしれないから。本当ね。そう。いや、今日は、こんなことしましょうか。はい。広瀬姉妹、全面構想よっ。はい、説明します。姉の広瀬アリスさんが出演する映画新宿スワン2、はい、絶対番宣だと思いましたよ。あら、バレましたか。いいよ、3秒だけね、あらすじ短い短い、3秒短い、もうちょっと、もうちょっとだけ、スタート。大人気作品新宿スワンの続編です。はい、ありがとうございます。話す、はい、あ、分かった、どうぞ。まあ、新宿スワン続編でして、綾野剛さん演じる新宿の歌舞伎町スカウトマンの白鳥達彦の成長を描いていて、今回はその、まあ、達彦さんが所属する新宿のスカウト事務所バーストと横浜のスカウト会社ウィザードの構想がストーリーの軸となっています。もちろん今回も豪華キャストが集結しています。すごいね。すごい、もうメンバーが本当豪華 で、ね、で作品ももう見たんだけど、私はすごいよ。じゃあその見た見どころをもうまた3秒で。短いな。今回も応援しようか。応援するよ、私。OKOKOK。いいよ、いいよ。ちゃ、見どころ。今回の見どころは、もう、とにかくね、うん、アクションがド派手に。姉は？姉はね、キャバクラ嬢の役。もう妹心配。そんな、心配よ妹。しかもさ、今ちょうど大丈夫、お母さんに相談した。相談した。お母さんは頑張りなさいって言ってくれて、まあでも元気にね頑張ってるんで、うん、もう生きてればいいや。そうですね、そう思っていただければ。そんな今回は新宿 vs 横浜がその物語の軸ということで、私たちもガチのもうボコボコに戦いたいと思います。今日、まあ、よくある感じだよね、うん、今はね、勝負は2回です。全部終わったところで校長と教頭にどっちが勝ったかをジャッジしてもらおうかなと思います。負けられない戦いがここにある。何言ってんの。嘘でしょ。まず最初の対決はこちら、
広瀬姉妹モノマネ対決。元気しか元気しかそんなお互い似てないのやめてやめよちょっと待って、モノマネでしょ。一本勝負です、うん、でもさ、テレビでやったことある？ない。お姉ちゃんはもうダメよ、いっぱいやってるから。意外とやってるよね、うん、どっち先行にします？じゃんけんする。あ、じゃんけんぽい。うぃー、パーですよ。あいこアイコネック。じゃあ、高校。ああ、出た。はい。そういうパターンね。では、参ります。広瀬アリスさんのモノマネまで。ちょ、はい、すいません。はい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 。はい、もう一回ね。もう一回。言ったけど、ちょっと今日、ちょ噛んでからね。知ってから。お互い様。3、2、1、どうぞ。あー、ようです。以上です。以上ですか。もうそれ名前言っちゃってんじゃん。あれやったよ。やってた、うん、私一回やってたんだって。一回やってる。その時点で負けじゃない？忘れてた。私も行くよ。じゃあ、はい、広瀬すずさんのモノマネまで3、2、1。母さん。ごめん、笑っちゃった。いいよ、笑っていいよ。母さん、母さん、母さん。もうちょっと。母さん。苦しそう。違う違う。やったことあるよそれ。二人ともさ、引き出しないもんだからさ。なんかもうね、なんかなんとなく両方やっちゃった感じだと思う。そうだね。うん、もう次行こう、うん、続いての対決はこちら、書き初め対決。そうそう、残したことあります。残したこと。新宿サン2は今月21日公開です。ぜひ皆さん劇場にお越しください、はい、よろしくお願いします。できました。はい、じゃあまずチャンネどうぞ。チャンネの2017年の抱負はじゃん。色気。色気の方が色気がある。色気。アホやな。アホやな。なんでですか？いや、だって。もそういう役が多いから。いや、もう広瀬姉妹にはないじゃん。いやいやいや、一緒にしないでもらっていいですか？いや、私は、ね、まあその役もそうだけど、年齢的にも、まあもう10代じゃないし、その制服着る機会がね、結構少なくなってきたから、ちゃんとこう大人の。何を、どうしたら色気って出るんだろうね。いや、どうなんだろう。なんかね、最近思ったのが、メイクをね、やっぱちゃんとしたいなっていうのと、あと自分で髪巻ける女子はやっぱね、いや、それわかるわ。なんか最近さ、カフェとかで働いてるさ、女性のツイッターとか時々こうコメントくれるの。で、その人のところ行くとさ、やっぱこう自分で髪の毛こう巻いてたりとかするから、ああ、いいなって思う。私、暴風に吹かれた髪のままだよ。わかるー。ね。まあ、いい色気を出してください。頑張ります。続いて、私、すっちゃんの2017年の抱負は、じゃじゃーん、強め。もうすでに強くない？見てみ自分の今のトップス。だからもう新年、一発目なんで、ちょっと強めでいこうと思って。新年一発目が、ゼブラとヒョウ柄？強すぎじゃない？強めでいこうと思って。でも、スズはさ、昔から家族の中では一番強いと思うよ。だろ。それはね。そんなもんじゃないんだよ。うん、もうね、もう攻めようと思って。でも攻めてない？そんなことないよ。あ、本当に？うん、結構いろんな意味で攻めてると思う。あ、本当に？うん。ちょっとその話、後で詳しく聞かせて。さあ、勝負はこれで終了となりました。それでは校長教頭にジャッジをしてもらいましょう。私は自信はあります。私もありますよ。あ、いいですね、はい、じゃあ校長教頭ジャッジお願いします。難しいね、うん、ちょっとね、なかなかですよこれは。まあでもそれに行こうか。そうですね、いいね、はい、行きましょう。行きます、勝者はせーの、アリスちゃん。ありがとうございます。風邪ひいてんのか。どういうこと、待って。本当に風邪ひいてんの。違うでしょ、絶対違うでしょ。ダメだよ。違った、うん、まあ、両方広瀬だからね。何言ってんの、まあ、全部引き分けって感じだよね。違う違う違う。ポジティブに考えすぎでしょ。私が勝ったんです。ありがとうございます。理由聞きます。はい、
まあやっぱりそのありがとうございますっていう そこじゃないでしょ、トロサーモンの久保田さんのやっぱ挨拶が俺は決め手だったかな。久保田さんのリスペクトでないでしょ俺は。そこね、そこじゃないよ別にね。あればまあモノマネのやっぱあの間を怖がらないところが俺はやっぱアリスちゃんがいいなと思う。純粋にクオリティが高かったですけどねアリスちゃんはね、うん、という理由かな、はい、なのでまあ2人とも仲良くね。だとさ、なるほど、仲良くします。する、好きだよ好きだよ好きだよなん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 これ、なんなんこれそれでは私とはまた明日もこの教室で会いましょう。広瀬すずと広瀬アリスでした。あの今の2人のこの好きの応酬を引き出したのは俺たちだからな、はい、なんで急に自分たちのポイントを高めたんだいいでしょ別にそこは。ここをちゃんと覚えとけよアリスさんが出演する映画新宿スワン2、はい、21日公開です、うん、広瀬すずちゃんは明日も投稿